でちょっとまあだるいですね。見てください、これ。勉強はすげえだるいということで、これ見えるかな、このなんていうのかな、あれだ、問題、この1個解く時間すげえ長いんですよ。ということでちょっと勉強する風景的なだるいっすね。小声なのはちょっと勘弁してください。親に聞こえると面倒なんで。ミスった。ちょっとやばい。親が動き出した。はい、おまけ。すごくないですか？はい、どうも横地です。好きなアーティストはサグです。最近失恋しました。で今こういうことです。こういうことです。うい、募集中です。好きな食べ物はマグロ丼です。マグロ丼です。みんなマグロ丼食べろよ。